スタート。OK。もう始まりました。かな始まったのかなはい。はい、始まりましたね。はい。皆さん、こんばんは。はい、こんばんは。もう、だいぶ、ちょっと、暑くないんですか向こうは。大丈夫ですか大阪は暑いですよ。まだ大阪が、お顔さん、湿度が高い。お顔さんが大丈夫ですか聞こえますかあ、はい。大丈夫かな？何ですかなんかあるんあ、大丈夫です。すいません。大丈夫です。はい、はい。音声が二重になってた気がしたから大丈夫です。はい、はい、あわかりました。はい。ちょっと、こっちもちょっと暖かくなりましたですね。今、春になりました。春になると花粉症がすごいです。もう涙がいっぱい出て。なんかまだ、お母さんはまだ大丈夫ですかごめんなさい。大丈夫ですかちょっとどこだろうな。どっかでなんか私、多分。ごめんなさい。進めてください。はい、はい。すいません。ちょっと、お話ししたかったんですけど、今、ブリスベンに住んでるんですけど、なんか、昔から結構日本人が結構住んでるんですよ、ブリスベンでは。で、日本祭りがあります。日本祭り。で、1週間半ぐらい前、日本祭りがあって、なんか格闘技とかマーシャルアーツとか空手とかなんかそういうデモンストレーションもあったし、屋台とかなんかいっぱいあったし、生け花のデモンストレーションもあったりにしたんですよね。それですごい楽しかったんですよ。で、ある日本のスーパーマーケットがいろんな、福袋を出したんですよ、福袋。で、日本人は福袋は大好きじゃないですか。なんか年末に福袋を買って、開けて、わー、いいものは入ってるといいんじゃないですか、そういうのは。で、それをそのスーパーマーケットがいつも言ってるんですよ。で、そのお酒とかなんかいっぱい、日本食はいっぱい、日本食品日本グロースリーズはすごいあるんですよ。で、お酒はいっぱいあるんですよね。高い酒、お酒。で、その福袋に看板があって、福袋の下にあって、その福袋にお酒が入ってるかもしれないよって書いてあったんですよ。お酒が飲みたいんだから、お酒。で、それは一番高いやつを買ったんですよ。$30の一番高い福袋を買って。で、持ったら、これは重いよ。これはいいわ。これはなんか当たった。で、結構、その場で開けなかったんだけど、車に戻って、開けようって思って、開けたら、なんと、醤油でした。そう。醤油のでかい瓶が入ってたんですよ。もう超がっかりで。めっちゃ釣られたんだ。もう、投げたかったんだよね。なんかあれ超がっかりで。でも、やられましたね。やられました。でも奥さんが、これはいい醤油ですよって言われて。そうな、いい醤油は別にいいんだけど、お酒が欲しかったんですよ。福袋じゃなくて、アンラッキー袋だったんだよね。アンラッキーだった。でも海外ってお醤油高いんじゃないんですか？醤油はまあまあ高いんですよ。だから奥さんが喜んでたんですよ。でしょうね。醤油と、アメリカ行った時にお味噌汁は800円だったんですよ。そうアメリカ行った時にね。今だんだん結構、あちこちはスーパーが出てるのよ。日本食スーパーマーケットが出てきてるんですよ。だけど日本に比べられないんですよね。日本はもちろん安い。でも、こっちではね、いつも行ってる日本食スーパーマーケットが
お酒とかあるんですよ。で、お酒が高いんですよ、こっちでは。日本のウイスキーと日本のお酒はめっちゃ高いんですよ。めっちゃ高い。それ関税で関税で税金で、税金かな、どうだろうね。でもすごい高くて、でもすごい重かった。これなんか形も、これはいいわって思ったんだけど、醤油で。楽しみにしてた分だけ。そう。で、大きい醤油と焼肉タレも入ってた。一番がっかりのはパンケーキの粉。それはめっちゃ、それはめちゃめちゃ重かった。そのパンケーキの、このぐらいのパンケーキの粉あれは重かった。だから、どっちかというと、奥さん向けの福袋かな。男っていうか、みんなお酒が好きなんだけどね。でも、そういうお酒が入ってなかった。残念でした。かなり残念でした。はい。これは僕の残念の1週間の思い出になりました。残念な1週間。そうなんですよ。日本酒好きなんですか？日本酒好きですよね。はい。日本酒も好きですね。でも、入ってなかった。今、獺祭のお酒を飲んでます。獺祭がいいお酒飲んでますね。あれは美味しいです。高いんじゃないですか？あれ、ちっちゃい瓶だけどね。このぐらいの瓶、多分60ドルぐらい。高っ。60ドル。60ドルっていうと、4500ぐらいかな。60ドルだったらもっともっと2万円安になっちゃってるから7000円超えるんじゃいますかね、日本円だったら。いや、逆です。オーストラリアンドルで考えれば。オーストラリアドルオーストラリアンドルだったら安くなるですね。はい。まあでも高いんですよね。でも高いな。獺祭は高いんですね。でも美味しい。美味しい。じゃあやっぱり期待しますね。期待しますよ、もちろん。書いてあったもん。書いてあったもん。獺祭が入ってるって書いてた。書いてないんですけどね。それね、まあいいけど。まあいい醤油ですよね。いい醤油。いい醤油。いい醤油が当たってよかったです。当たった。それで考えれば。はい。じゃあ早速、大川さんから。私からいきますか。はい。よろしくお願いします。大丈夫です。じゃあですね、こちらモード見えますかね。はい、見えます。はい。今回何をやろうかなと思ったんですけど、こんな感じの、カーブのダイナミクスがあまり知られてないように思うので、ダイナミクスの中でもカーブに対して適用できるダイナミクスがありますよっていうのをちょっとご紹介しようかなと思います。いいですね。で、こんな感じの、表現やろうと思うと、例えばこの静止状態のこんな感じのところで、このメッシュ全体に対してダイナミクス適用しようとすると、結構演算が大変になっちゃう、重くなっちゃうと思うんですけど、これ実は一本一本カーブが入ってて、カーブに対してダイナミクスを適用しているっていう形になります。なので、これどうやって作ってるのかっていうのをちょっとご紹介しようと思います。はい。はい。ですね、じゃあ、まず、カーブ自体を作ろうかなと思うんですけど、あれ、円柱から作っていったので、こんな感じの円柱ですね。セグメントがポコポコ切られている円柱があって、このエッジを元にカーブ、あれはポリラインだったんですけど、カーブをちょっと作っていこうと思います。で、エッジ1本選択したら、オルトキーと L のキーで、リング選択ですぐ円柱なのでくるっと、選択できるので、その後 L のキーを押してループ選択ですぐ、こういったエッジを出すことができます。で、こうやってエッジを出すことができたら、カーブのタブのエッジをカーブへっていうのがあるので、これですぐポリラインとか、スプラインカーブとか作ることができます。で、作ったら、この面のポリゴンの方
全部削除すると、ポリラインだけが残るっていう感じですね。ただこの状態だとポリラインが全部こう視点が下を向いてるので、これ上をこうちょっと向かせたいので、F のキーでフリップ反転させときます。こんな感じですね。はい。はい。で、こんな感じで、このメッシュポリラインで、はい、こうポリラインを作ったら、ダイナミクスのところからダイナミックカーブ生成っていうのがあるので、これで、ダイナミクス適用します。そうすると、ダイナミクスのタブが出てくるので、ここでですね、このカーブに対する設定とかがいろいろ出てきます。ただこの状態で一回シミュレーションしてみるとわかるんですけど、この状態で再生してもですね、すぐストンって落ちちゃうんですね。はい。何にもこう設定がされてないので、遮るものがないから注力に従ってただ落ちちゃうっていう感じになるので、この時には、カーブ視点をピン止めするっていうオプションがあるので、これオプションオンにしときます。そうすると、一応この、視点のところで止めてあるので、もう動かない状態になります。これだと全く、動きがない状態なので、どうやって動かすかっていうと、このフォースですね。これで、例えばこのウィンドとかだと風が吹くような状態のフォース、無理やりこう動きをつけるみたいなものになるので、これでちょっと動きを、例えばこんな感じに配置してみて、動きつけてみます。どんな感じになるかっていうと、これすごい吹いちゃってるんですけど、ブワーっと。こんな感じでカーブに対してダイナミクスつけることができます。これちょっとでかすぎるので、ちょっと 15% ぐらいに風の強さを落としてみると、こんな感じですね。ただこれあまりにも均一な感じなので、風のこうまばらな感じが出ませんので、こういった時にですね、フォールオフ使ってあげます。このウィンドウ見てみると、フォールオフが接続できるようになっているので、どのフォールオフかっていうと、テクスチャーのフォールオフを今回使おうかなと思います。テクスチャーフォールオフを使うっていうふうにして、じゃあ何のテクスチャー使おうかなっていうと、ノイズとか使うとちょっとランダムな感じの動きになるかなと思うので、ノイズのテクスチャーでテクスチャーフォールオフつないでおきます。ちょっとゲインの値を高めにして、テクスチャーのサイズちょっとちっちゃめにして、テクスチャーフォールオフの値とかをある程度設定しとくと、少しこんな均一な感じじゃなくて、ちょっとまばらな感じに動きができるようになるかと思いますね。ここのフォールオフは別に他に変えてもらってもいいですし、このウィンドウのフォースありますけど、これフォースいくつも、増やすことは可能なので、例えばタービュランスのフォースをくっつけてもいいかなと。どんどんなんか動きがちょっと複雑にバラバラっと動くような感じになるんじゃないかなと思います。こんな感じでカーブがダイナミクスの力で、アニメーションをさせることができるので、これに対して、メッシュを当てていくんですけど、ここでメッシュを当てるときに、例えばこの静止状態のこのまっすぐなカーブに対して、ポリラインに対して、じゃあどうやってメッシュを割り当てようかってなったときに、例えば、そうですね、スプラインのエフェクターとかデフォーマー使ってやってもいいんですけど、それだとち
ちょっと一本一本に対してやんなきゃいけないので、結構手間がかかっちゃう。はい。なので、今回は、割と、こういった感じのつながってる感じなので、カーブスイープでやっていこうかなとうん。思います。なので、カーブスイープで、このカーブに沿ってこう、押し出していくような感じのメッシュを作りたいので、断面図を先に作ります。で、断面図なんですけど、普通にダイレクトモデリングで作ってもいいですし、後からその断面図差し替えるようであれば、もうプロシージャルモデリングで作っちゃった方が後々の修正は効きやすいかなと思います。例えばこんなちょっとした断面作っといて、で、カーブスイープ使って他の空きレイヤーのところにですね、押し出すメッシュを作ります。ここで、ポリラインに対して押し出しの形状をリンクの形状でベース、さっき作ったやつですね。とかにしとくと、よいしょ。これが結構この手元で割と、サイズ変更ができるので、やりやすいかなと思います。で、これプロシージャルのモデリングの方で今断面作ったので、この、ベースの断面の方ですね。シリンダーのサイドの数とかも後で変えることができて、ここら辺がちょっと便利なところかなと思います。いいですね。なので、ポリラインの最初のディスクで作った時のセグメント数と、このカーブで押し出した時のステップの数っていうのを合わせておくと、必ずこのラインと一緒に見れるように、ラインと一緒のこの曲がり方みたいになってくれると思うので、よいしょ。ですね。よいしょ。フリーラインと同じところでパキッとこう曲がるような形状になってくれると思うので、綺麗にちょっとこう節が連結しているようなメッシュっていうのができるかなと思います。あとはそうですね。あとはその節のところにこうボールをちょっと作りたいので、こういったボール、軽めのボール作っといて、リプリケーターで原型としてこのメッシュですね。で、ポイントソースにポリライン作っておいて、原型のトランスフォームをオンにして、このメッシュですね。メッシュの方をちょっとはいはいはい。こうやってあげると、うんいい感じに、結構割と簡単にできますし、これだと軽いと思うんですよね。結局ダイナミクスで計算するのがカーブに対してだけなので、計算する演算数が少ないので、非常に簡単にダイナミクス利用して、その形状を作れるというか、っていうのができるかなと思います。割とダイナミクスってどうしてもちょっと重かったり、なかなかこの結果が出るまで、その最終的な結果とか形状が出るまでが長かったりするんですけど、カーブダイナミクスだとあくまでそのカーブだけなので、ダイナミクスを使うのがすごく簡単に綺麗にできるんじゃないかなと思います。割とモドはカーブに対する機能が結構いろいろあるんで、こういうの使ってもらえると面白いんじゃないかなと思います。そうですね。いいですよね。はい。はい。ぜひ試してみていただければと思います。これね、紙で使いたいんですよね。紙の。髪髪の毛ね。髪の毛。
そうですね。結構綺麗に、割と簡単なやつだといけると思いますね。あと、例えば紙につけてる、なんか飾りとか、ですよね。服の飾りとか、うん。そういうのが結構、カーブでやっちゃった方が早いんじゃないかなと思ったりしうん。ますね。そうですよね。うん。うん。はい。いいですね。はい。はい。ありがとうごぜひざいます。試してみてください。はい。で、ちなみにこのプレイヤー何なんですか？お、あ、出た。お、このプレイヤーはですね、うん。マットさんに教えてもらったんですね。はい。なんだっけえ名前は何だっけこれ、キキーフーレームプフレーム。ロですね。キーフキーレームプロ。フレームプロ。はい。これが、えウェブサイト出マットさん、しますね。うん。はい。お願いします。これかこれだっけえーっと、キーフレームプロですね。はい。ここに、ちょっと待ってください。あれ、これ、シェアにしたいんですね。シェアスクリーン。OK。キーフレームプロはこれですね。うん。TheBrig.com。2つの種類があって、ただのプレイバックか、このキーフレームプロもあるんですね。で結構、79ドルなんですけど、でもこれはね、すごいいいんですよ。なぜっていうと、え例えばこれがあって、これは僕は、ドローンで撮影したものなんですけど、このキーフレイプロは、例えば、じゃあこの辺に、キャラクターはここに出したい。イェーイ。何のキャラクターだろうでかい鳥。このキャラクターを出したい。で、その書いたもののところのフレームで、記録するんですよ。もっと。メモ書きがでメモ。きるんですよね。そうそう、メー、モ。あここも、こことかなんか、here とかね。それをうー全部、あ。ん。あの、メモは取れることができるんですよね。これはね、すごい、依頼者さんと、やりやすいんですよね。これテキストも書けうーるし、ん。これ全部保存して、アニメーターの方に、例えば、修正の場面をここでうん。書いて、ここで直してくださいとか。これをキーフレームプロが結構いいんですね。はい。キーいいフレーム、ですね。キーフレームプロでした。そうですね。うん。そう。これで、そうそう。あとなんか動画を2つはい。並べてそうそう再そうそうそう。生することができるかあら、こう違いをあ、こう、前のやつとどう違うとかっていうのをうん。同時に見れるので、私はそれがすごく良かったですね。はい。これで、いろんな、MP4 と Mac も。かに固めたりもできるんですか？何ですかプレイバックで MP4 とかに固めることもできるんですか？動画ファイルとして。動画ファイルとしかてこれエクスポートできるかできな。ますよ。できますよ。あできますよ。あ、ああ、MPEG-4、いいこれ、ですね。export to file にして、ここに、うんうん。えここでできますよね。はい。ああ、いいですね。MPEG-4。はい。うん、こいいれの教えてもら結構った。軽くてサクサク動くので、私もそう、前にマットさんに教えてもらって、速攻買っちゃったんえだけど。そうですよね。はそうそう結構でも良かったです、これすごく。なんかやっい。ぱりプレイヤーってすごい探しちゃったりするんで、うん。うん、でこれすよね。良かったですね。で、今なんかいい。一応、モロユーザーさん、なんだっけ名前忘れちゃった。ごめんなさい。でも、彼に、僕が、このプレイヤーと、このタイムラインで同時に再生したいっあて言ったんあ、ですよね。で、彼がちょっと Python がやってもらって、なんだっけ、これ、ちょっと、これ選択して、Keyframe Pro の Python を Sync っていう作ってもらったんですよ。それ Sync を押すと、これいつも上の方に載せるんですけど、でもこれを
再生すごいな。ああ、すごいね。できるんですよ。なんじゃこりゃ。こういうことです。そんなこと Python でできるんや。はい。へえ。これは、例えば、自分の撮影した動き、アニメーションの動きを撮影した。で、それをキーフレームをしたいときに、このキーフレームはこの動画をここで合わせることができるんじゃないですか。レフェレンスで。このモド側のプラグインっていうのは、マットさんしか持ってないんですよね。そうです。イェイなんだそれ。これはね、なんか、ずっと前はやったね、1年前ぐらいやってもらって、で、これを売ればいいんじゃないですかって言ったら、シェーン・なんか、売れないですかって言ったら、売るよって、でも彼は別のプロジェクトに入っちゃった。だからこれは忘れちゃったんじゃないでもこれはすいごいいいんやー、これですよ。すごいですね。なんかこう、リファレンスがそのままなんかこう、モード上で動いてるような感じがしますもん。Here 書くと、すごい。Here ここで、ね、Here ここで、これで再生するは難しいなね、モードは。こういう。でもこれはいいですね。はい。彼はまた、話聞いてみます。この、はい。どうしたんですかって。どうこれねなってますかと。どうなってますかって。このキーフレームプロは、なぜそういうふうにできるかというと、これはマヤとマヤトゥールズがあるんですよ。で、そのマヤトゥールズがありますねって言ったら、なんかできるんじゃないとかなんか言ってて、で、やってもらったんですよ。なるほど。僕だけですね。まあ、でも多分できなくは確かにないだろうけど。無理じゃない、誰でもできると思うんですけどね。僕は Python が分かんないけど、まあ彼がすごい頭いいし、こういうことはできる。まあ、Python だけっていうわけではないと思うんですけど、多分、API とかで裏でこっち側のソフトのっていうのを取ってコマンドで動かしてるんだと思うんですけど、いやでもすごいですね。マジすごい。はい。じゃあ次は僕はこれを紹介します。これは何週間前にドローンで撮影したんですよ。これは、ブリスベン、僕の住んでるのブリスベンはもっと北の方に行くと、こういう山の形がいっぱいありますね、こういうのは。これ、マットさん自身がドローンで撮ったんですか？いや、プロフェッショナルやってもらったんですよね。プロ。なるほど。はい。で、この石をちょっとフォトグラメトリーはできるんじゃないですかと思ったんですよ。3D モデルにしたいんですよ。で、これを撮影してて、で、その撮影の動画を、JPEG の連番にして、で、シンサイズでトラッキングしました。とりあえず。シンサイズに、簡単にトラッキングしました。この点が見えますかね？この点。その点はもう、シンサイズでトラッキングしました。で、シンサイズは一応ウェブサイトを出します。これ。シンサイズに、僕はいつも使ってます。でも、フォトグラメトリーの、Reality Capture というソフトがあって、これはエピックの、ソフトなんですよね。エピックゲームズのソフトなんで。で、これを、できるんじゃないですかと思ってて、で、ダウンロードして、で、これは一応できたんです。で、これはノーマルマップも作ってあるんですよ。ノーマルマップを作ってもらったんですね。
で、そのドローンの撮影したところがこれなんですよね。これ、3つのパースをドローンで、撮ったんですね。この大きいドローンのパースが、これ全部、カメラの位置がこのソフトが計算できるんですね。この3つの、ドローンパースで。で、ここの結構綺麗なモデルができたんですね。もし、こっちのドローンが飛んでくれたら、こっちの方が綺麗にできたと思うんですけど、一応飛ばなかったからこういうことになりました。でも一応、あこのところで、綺麗にできた。で、これノーマルマップをハイドすると、このテクスチャーもできてるんですよ。綺麗に撮ってるんですね。すごいこですね。このソフト、これ連番が1300、1400ぐらいの連番の JPEG があるんですね。の数。で、これ計算する時間が2時間半ぐらいだったんですね。そのモデル、最初はポイントクラウドを作って、そのポイントクラウドは、モデリングしたいんだったら、その場面でお金払います。このソフト。で、その 3D モデルを書き出したい、エクスポートしたいんだったら、その画面が、ウィンドウが出てきて、こういうポイントが払わないといけないんですよって。で、払って、これは書くことができます。そんな高くないんですよね。もし、これはダメでまたやりたいんだったら、ポイントクラウドの場面で決めることになるんですよね。でそれはタダなんですよ。何回も。モデルを書き出したいんだったらお金が払う。で、そのモデルを作るときに2時間ぐらいかかって、で、そのテクスチャーを書き出したときにまた2時間ぐらいかかったんですね。でも結構1300、1400ぐらいの JPEG をもう読んでるから、結構まあそんなもんか。それ結構いっぱい計算があるんですよね。っていう感じで。で、それをあって、で、それを書き出す。書き出して、で、この、シンサイズのポイントとカメラを書き出して、でそれをモドに入れます。で、そのさっきの、シンサイズのポイントが、シンサイズはね、エクスポートがモドがあるんですよ。エクスポート。ここにあって、この下、モドがあるんですよね。こんないっぱい After Effects とか、Alembic ファイルとか、こんないっぱいの Lightwave もある。このいっぱいソフトで書き出すことはできます。で、一応、モドも書き出して、で、それ Python のファイルに書き出すことになるんですね、Python ファイル。で、それシステムに入れて、run script にすると、この Synthesize の、この Glasshouse Methods じゃなくて、この Synthesize のフォルダに入ってくるんですよね。で、その入ってくるときに、このバックグラウンドもついてくるんですよ。全部、こういう感じですね。もうちょっと。こういう感じで、ちゃんと読み込むことはできます。で、このバックグラウンドが、最初は、これじゃない。ここに environment に来るんですよね。それを environment じゃなく、カメラの、カメラはこのシンサイズの中に、このカメラの、foreground、background に入れ替えることはできるんですよね。もし environment したくないんだったらね。
うんうんうんで、これを読み込みます。読み込んで、あとはその書き出した 3D モデルがここに読みこインポートします。で、それを、このやっぱり場所とかはちょっと、すぐ合わせないになるんですよね。だからこれを、このロケーターにチャイルドにして、このロケーターでちょっといじったりすると、合わせることになるんですね。ここに、このシンサイズに、モデルとかなんか入れられるんですね。でもそれをちょっとこのモデルが重いからちょっとやらなかったんですよね、今回は。今回はそのモデルが、ここで合わせたんですね。でここに、こういう感じに合わせてます。で、それでキャラクターとか、ものとかなんか、建築デザインとかなんかここにミヒさんの家を入れることはできるんじゃないですか。でもすごいこれは綺麗にできてる。この山はやっぱり影とかアンビエントインクルージョンとか、マットみたいにここに使うことになるんですよね。アンビエントオクルージョンと影を当たってるのを書き出して、後で合成することになるんですよね。このためにこれを作ったんですね。ああ、なるほど。うん。なるほど、なるほど。はい。でもやっぱりすごく本当に思った以上に綺麗に馴染んでるものですね。そんなに難しくない。時間だけ、すごい。フォトグラメトリーのソフトはすごいいいなんですよね。結構、そのテクスチャーは結構いいものはできる。で、ポリゴン数とかなんか、2ミリオンポリゴン以下が欲しいに設定はできるとか、なんかそれをすごいいいんですよね。そういう視点もできるんですね。はいすごい。はい。知らなかった。すごいですね。結構、まあまあ面白かった。うん。吉秀奥保さんが Mac はヘアマテリアルを使おうと困ります。固まっちゃうんだ。固まります。なるほど。ヘアマテリアル。ちょっと調べてみますね。じゃあ私がやったやつのカーブのやつに合わせてかな。カーブのやつとかがカーブでダイナミックスで、例えば部屋のガイドとかに使えるかなとは思うんですけど、多分 Mac だとヘアマテリアルを使った段階で固まるっていう話なんでしょうね。なるほど。ちょっと一回調べてみます。すいません。はいそうですね。Mac でちょっと試してなかったですね。ちょっと Mac で試してみます。ははい。Mac は使ってるんですよね。吉秀さん。大久保さん、吉秀。Mac。ミヒさんは Mac じゃないですよね。Mac だっけ？はい。Windows です。Windows ですね。はい。はい。ゆうやたけださん。こんばんは。また。こんばんは。リアリティキャプチャーは便利ですよね。便利です。使ったことあるんですかね、武田さん。使われてるんでしょうね、きっとね。あれはすごい、僕はこのプロジェクトで使い始まったんですよね。結構、面白いなと思って。すごいですね。そんなになんか結構精度高く出力できるものだと思ってなかったからびっくりしました。あれね、なんか日本の割道、ダウンタウンの割道とかなんかフォトグラメトリーは作った人がインターネットで結構出てるんですよ、YouTube で。で、なんかカメラでその日本のニオンのライトとか看板とかなんかすごい地味なところがすごいいいんで、
それを撮ってフォトグラメトリーをやったんですよね。それをちょっとやってみたいなと思った。これ、へえ、やった後うに。ん。うん面白そうですね、そういうのね。はいはいへはいはい。え。高田さん、DJI Pocket 2と最近使ってます。そうだね、DJI Pocket はあれだ。これギンブルじゃないですか？ DJI Pocket のギンブル、カメラついてるこういうのは。あ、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 か、あ、あ、ドローンですよね。あ、うん。そう。あれすごいいい画像は撮れるんですよね。その DJI っていう DJI Pocket ポケッ 2ト。はうん。キャリブレーターかなんかってこと違う、ですか？あれで、こういう持ってカメラ撮るここにあっ棒。て、うん。ギンブルですね。うーギンブルってあれ、ん。手ぶれをしないように、うんうんうあんうんうんこういううんうん。ギンブルだと思います。あ、なるほど。超ちっちゃいですし、ポケットに入るやつ。それを使あ、って、そうなんだ。あ、へうん、あれはいえ、いですよね。はい。面白そう。ジンブル付きのブロガー向けカメラですね。ああ、なるほど。はい。ありがとう、高田 Vlogger さん。の人がこうやってやってるやつだ。持ってるやつだ。そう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 。なるほど、なるほど。で、そうーの動画を、ん。連番で JPEG を書き出して、うんそのリアリティキャプチャーを入れて 3D CG シーンを作れるんですね。うん。はい。いいですね。面白そうん。フォトグラメトリって動画から作るんですね。こう写真何枚も撮るんじゃなくて。そうう。うーですよね。ん。はい。はい。あそうなんですね。そうなってるんだ。はい。うーん。面白い。皆さんは試しに使ってください。うん。うん。はい。じゃあ、はい。ミーヒさん、ありがとうございます。見せれることがあるんですかね。あー、ちょっと小ネタだけ。はい。お願いしはい。ます。ですかね。はい。ちょっと前の仕事で、こういうふうに R 状に、これ実際テラスなんですけど、うん。ああ、おなるほど。家のテラスなるほど。なんですよ。ちょっとで物件かいテラスが見せれないだね。んで、このテラスが欲しいわ。わ、自分のお家で。別荘で、ちょっと物件は見せれないんで、テラスの部分だけなんですけど、で、まあ、UV 展開したいんですけど、こう、多角形が混じってるので、ピーラーが使えないんですよね。うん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 。四角形のベルトじゃないので、あとはいはい。こういうところにこう点が入れたりしてするので、多うんう角形だんうん。ったりして、で、まあ、こういうふうに綺麗に展開しようとすると、どうしようかおなとお。思ったときに、UV を展開するために UV を使うという方法うん。をおお。思いついたんですよ。はい。で、なるほど。それをちょっと紹介しようかはい。お願いはい。します。な。はい、ちょっとこれ一旦コピーして、新しいメッシュに貼り付けて、マットは一旦削除しておきますね。はい。で、これをで押して、で、これをもう一つ複製取って、こっちが添付としておきます。で、さらにこれをもう一つ、複製して、これをバックとしておきます。で、ここからここまでのエッジを、選択して、エッジスライドで、ちょっとだけこうスライドして、これは完全なベルトになりますよね。ここは。うんうん。はい。ですよね。はい。四角はい。形ベルトですよね。で、これをこうして添付を表示します。で、このベルトを選択して、でもう一回エッジスライドで、複製をオフにして、一番こう広いところまでエッジを拡張します。ああ、なるほど。はい。で、この時ちょっとこう、ちょっとだけはみ出すように、はいはいはいうんうはいはい。んうんうん。で、こっちも、
ほんの少しはみ出す。うん。こっちもほんの少しはみ出す。はみ出すとはい。いう感じで、こう、すべてをカバーするようなうん。完全なこうベルト状のポリゴンを、バックグラウンドとして用意します。はい。で、この添付に対して、今から UV 使っていきたいので、添付とバック両方選択した状態で、UV のプロジェクトで上面からビシッとこう UV を展開してあげるわけですね。はい。で、添付に対してメッシュオペレーションのオペレータ追加から、UV トランスフォームを使います。で、ターゲットメッシュをバックにして、UV もテクスチャを指定してあげると、このバックを選ぶと、こう、ソース UV もですね、はいはいはい。テクスチャ2かな。すると、動きますね。おお。うん。UV トランスフォームで添は付化。なので、この状態でバックの、ポリゴンを、ここの長さ一応調べておこうかな。この長さが6100ですね。ここ見ると。なので、ちょっとここに6.1とメモしておきます。それから、この長さが、この総延長がだいたい、見えない。だいたい47メートルぐらいですね、ここのい。はい。あたりがね。あったね。はい。エッジが47メートルぐらいなんで、これもコピーしておきます。で、ちょっと画面が狭い。で、どっちでもいいんですけど、まずこっちからこっちまで選択して、まず下に整列します。うん。うん。で、上も、整列します。それからこうして、こっちもこうします。で、ちょっとここ、バラになっちゃってるんで、ここからここまでは、頂点の整列で、均一で鳴らしてあげる。へえ。この頂点の整列で鳴らしてあげる。はい。こんな感じですね。これで UV トランスそういうことフォームで。できるんだ。はい。うん。で、さっき測っておいたこの距離が多分、ちょっと短くなってるんで、はこっちもですかね。この総延長が、ね、49メートルとい。か、こっちは長くメートルぐらい。なっちゃってるんで、うん。なので、絶対スケールで、ここ47メートルで、6.1メートルで、明示的スケールでピチッと合わせると。うん。うん、で、このバックはもういらないので、ちょっと添付だけにしておいて、このデッキの方ですね、毛布マップ作ります。あで、あ。頂点マップから、背景毛布でモーフィングしてあげるんですね。うん。で、この状態で、テクスチャーをもう一回プロジェクトしてあげると、モーフィングなくしても UV がこの状ね。態になると。なので、はい。うん。あとはご覧の通りで、こう綺麗に UV が晴れていくと。で、貼ってる画像が、こういうテクスチャー貼ってるんですね。うん。で、フローリング1枚110ミリぐらいだとすると、ここを、エッジスライドで複製で、110ミリ、110ミリぐらい作ってあげると、ここが110ミリのはずなので、うん。スナッピングで、
クリッドスナップオンで、これをこのカードに持っていって、スケールで、この、なるほどね。それ合わ板せるんだ1倍に対して合わせれば、うんちょっとね、UV ビュー、スナップおかしいんですよね。う。うんん。なんだろう。はい。こんな感じでスケールを開けてあげると、まあ、だいたい板1倍が110ミリぐらいで、綺麗にこう、多角形であっても、まあいい感じに、すごいね。ピーラーで開いたかのような感じうんに展開できるという、まあこういうちょっとした小ネタなんですけど、ちょっとしたどうですか？すごいよ、これ。すごい。なんかね、ミヒさん、なんか、方法は見ると、すごい面白いなんですよね。どうやってあ、そういうそうですか。ふうに考えた、どうやってここまで、最初はここからここまで来たのっていうのは、超面白いんですよね、こういうのは。ああ、ありがとうございます。UV マップ、でもそうですね、UV マップこう展開しようとしたときに、毛布マップをよく使ったり、UV マップ展開しやすい形にするために毛布マップを作るみたいな形がよくあると思うので、その毛布マップを作るために、また別の UV トメッランスフォシュ作っームを使って、て、うん、UV を開くために UV を使うってちょっと面白いかなっていう。うん、面高田さんも白いですね、これ小ネタっね。て。そうそう思いますよね。これ小ネタなんかじゃないだろうっていう。いやー、すすごいよね。ごいですね。うん、これね、組み立て方がすごく面白い。ちょっともろじゃないみたいですよね。ミヒさんの画面が。なんか自分ああ、のカスタマイズバリカスタバリですしマイズはね。ばっかりですよね。すごい面白いんですよね。そうですね。これ今ちょっとちっちゃくしてますけど、マックスまで広げたら 4K なんでこんな感じなんですよ。うわーこれ、うん。これ、4K なんで、うんうんうん。左下のは面白かった。これ何、うんうん。スクリプトエディタここスクリプトで書いてますね。はい。もうこれはもうスクリプトエディターをメモ帳みたいにして使ってメモーなるほど。帳みたいに使感じ。うときもありますし、うん。特定の仕事の一部のプロセスでしか使わないようなスクリプトっていううのはファイルんにしておいて、うんうん。あの、読み込んで、ううん使うとん。か、で、読み込み。その下は自分で作った、いつも使うツーここルですか？ですか？はい。いろんながあるんですよね、そこは。ツールじゃないですね。これはNX、M ワーキの後継版、スイーパーとかをここに常に出してるっていうのは、これなんあていうモードかわからないんですけど、くるくるなモードにすると M ワーキ出てこないんですよ。こうーの、ん。モデルにしておかないと出てこないんですけど、ああ、なるほど、そういうこと。ははい。これいはいくるくるのはいはい。が便利じゃないですか。あ。うん。うんこれ何モードっていうかわかんコンテキストモードですよ。そのくるくるがはい便利なはいはい。んで、はここに置いてるのと、うーあん、とはなるほここは統ど。計情報を見るために、このポリゴン何のマテリアルかなとか、い。すぐ、ああ、はいはいうはい。すぐわん。かるようにすごいわかしてるるように。そうです感じでね。情報すね。がね、すぐパネルでね、で見なんかたいんでバーって、すよね。う見れる方ん。がいいですもんね。で、やっぱり建築やってるとね、これエッジの長さなんぼなのかとかもすうぐわかるん、んで、うんうんうん、エッジの色も変わったんですよね。エッジの色も選択したエッジの、その、マヤになってますね、カラースキームが。そうそう、前になっだから、てるんですか？マヤっぽいなと思った。ああ、そうですか。カラースキームマヤに。うん。あとは、固定スナップとかオンオフするの結構めんどくさいんですよね。こうれ開いん。てここに行けるんで、うんそれもここでうん。できるようにしてるとか、なるほど。ああ、もうそこに貼ってはい。表にすぐ出せる出ようなせるように感じに。してるとか、なるほど、なるほど。これはスクリプトなんですけど、ドローワイヤーにすぐできるようにしておくとか。うーうん。ん。うんええうん。
で、これまたあ切れば元戻すとかね。あ、すごいね。うん。こまあ、れはいいですね。で、右側がもうアイテムリストこのぐらいやっぱり欲しいですよね。建築やってると。うんそうですよね。アイテムリストわがーっていっぱい長くこう、欲しい。長くね。ですよね。うんはいはいはい。はい。そういう感じですね。いやーすごはいい。素晴らしい。はい。昔、モロが、なんかちょっとクラッシュとかなんかになって、CFG ファイルが、あプリセープレフェレンスファイルがダメになったら大変じゃないですか、うんこういうのは。また、最初からやらないといけない、全部作り、何あー、プレフェレンス。レイアウトだけはそうですね。レイアウトだけはダメですけど、パレットを作って、それをコンフィグで置いておけば、パレットだけ読み込んできて配置すればいいですから。なるほどね。もしこうコンフィグバーン飛んでも、ね、例えばこういうのとかって自分の好きなツールまとめてるんですよね。はい。これはパレット別のレイアウトで保存してるので、元のコンフィグが飛んでも大丈夫っていう状態にしてますね。いいね。はい。素晴らしい。すごいね。自分のアイコンも作ったの。ミヒトゥールズの自分のアイコン作ったんですか？あ、これ作りました。すごいね。すごいディテールが素晴らしいですね。うん。いいね。まあ、左右上下の先の整列は結構よく使いますね、建築やってると。そうですよね。ピタッと合わせてっていう。そこで、ウォーカーさんに教えてもらったやり方で、ビューのアングルで見て、今この状態でっていう、はいはい。ちょっとどうしたらいいかな。例えば、キューブを出して、もう一つ出して、例えばこれをこの面と同じ位置に合わせたいとき、このビューだとこう左じゃないですか。なので、これ左で、レフトで合う。ああ、なるほど。そういで、う形例えばで使ってるのか。この飛び機やったら右じゃないですか。はい、ですよね。だからライトなんですよ。だから XYZ を考えずに、今見てるビューでどっちに合わせればいいか、これだったらアップですよね。っていう判断をするために、判別する。どうやったらここを取れるんですかっていう、ワークプレーンの。はいはいはい。そうですね。はい。結構、X に合わせるとかって、頭で考えるのって難しい時ありますよね。今これどっちマイナス方向プラス方向とか。そうですよね。はい。もう、ビューの見た目で上下左右っていうことですよね。素晴らしいですね。いいですね。面白い。はい。ありがとうございます。面白いですね。ありがとうございます。すごいね。モロじゃないみたい。でも、ここまでこう自分のワークフローにね、ビシッとこう、なんていうんですか、効率化できるっていうのは、モドのすごくいいとこですよね。ですよね。はい。自分のワークフローに合わせたカスタマイズが簡単にできるっていうのが。確かに。そうですね。それはありますね。はい。はい。じゃあ、最後に、岡尾さん、なんかモロの話がありますかね。今週はニュースはないです。大丈夫です。はい。わかりました。はい。じゃあ、今日で、おしまいしましょうか。はい。じゃあ、今日は、ありがとうございました。お疲れ様です。ありがとうございました。また2週間後。